旅人の皆さん。低洼地を散策していて看板とかを見かけたとき、これなんて書いてあるんだろうとか思ったことありませんか？この看板の文字を解析して書いてある内容を調べてみようと思います。まずやってきたのは暁ワイナリーにあるこちらの看板。何が書いてあるのか明確なので最初の解読にはもってこい。暁ワイナリーは英語ではドーンウィナーイ。ドーンは直訳すると明け方。要するに暁ってこと。文字数的にもこの看板の大きな文字はドーンウィナーイでいいでしょう。ということで、判明した文字はメモっておく。他にもこの看板から読み取れる文字はあるだろうか。この部分はどうだろうか。判明している文字を当てはめるとこうなる。WE から始まって E で終わる8文字の看板で使われそうな言葉。ウェルカムだと思うんだけどどうだろうか。確定とは言えないので仮置きで判明ってことにしておく。続いて看板下のこの部分。このままだと読みづらいので解像度を上げていく。読みやすくなりましたか？これが私の画像処理技術の限界でした。固有名詞とかで内容が推測できると解読しやすいのですが、判明している文字だけだとなかなか厳しい。解像度も悪いため判明している文字でも確信が持てない。ということで現状ではこれが限界。判明した文字数が増えたら再挑戦。次回は固有名詞が多いだろう問答上で挑戦予定。解読してほしい看板張り紙等がありましたらコメントください。